今来ましたね。今来ました？はい、1分前でございますが、私たちは着席しております。あ、着席してます？ようこさん、そうですよ。はい。もう、うん。だから始まりますね。始まりますね。始めま始まります。ね。始めちゃいましょうか。は始めましょい。うん、皆さん、こんばんは。う。こん第ばんは。1目となりましたよ。私たちの Facebook トーク。うん。ね、アーティスティックなコーチングを皆さんに、はい。お伝えしたいと思って、はい。もうドキドキしながらやってるわけです。そうです。前回はお見苦しいところを失礼しました。ねえ、それでもなんかね、応援してくださってる方もいらっしゃるのでありがたく、なんたってね、その IT にうん。本当に弱い私たちが、もう手探りでやってますからね。きついなっていうところがありますけれども、今日も20分ね、どうぞお付き合いよろしくお願いいたします。はい。お付き合いよろしくお願いいたします。ね。で、ところでさ、京子はい。さん、はい。でしょ？はい。沖縄なんか西表島なんか楽しそうなうん。ところ行ってきてたみたい。楽しそうなところ、行ってきたんうん。ですよ。そうなんです。その話題から振ります？うん、なんかその話からうん。聞きたいなと思っそのて。話えから、西表島、竹富島にうん。旅行に行ってきまして、一人旅。ねえ。西表島といったら西表山猫山そう猫ですそうそう。か？山猫がね、野生用なのよ。野生用の動物、夜行、野生、夜行用の動物っていうことなのか、野生じゃなくてね。で、そうん。れで西表島に、たかだか100頭ぐらいしかいないらしく、本当に巡り合えない。で、とっても慎重で、ナイーブな動物らしいので、なかなか巡り合えないみたい。そうだったんだ。私、てっきりさ、うん。北海道の熊牧場とかあるじゃない？あそうあいうそうそう。感じで、もう本当に撫でたり抱っこしたりしてきんのかと思ってたら、自然すごい守られてるんですね。抱っこしたりってコアラみたいに。そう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 。うん。なんか餌あげたそう。り、西表西山に表、シャツ山猫と。出てきちゃったりとかさ、そういうのあんのかと思ったら全然そうじゃないいや、んだ。いいですね。そういう記念写真撮れたらいいですね。無理なんだね。いや、無理でした。ね。しかしながらですね、今回、なぜその西表島を選んだかっていうのをうん。話していいですか？聞きたい。大聞きしたい。ですね、実はもう3回目なんですよ。多分、西表島は。そんなに何度も。はい。泊まるのは初めてなんです。へえ、石垣島から離島巡りっていうのがあって、それで2回ほど行ったことがあるんですよ。そうだったの。で、離島巡りだと、大体西表島に上陸すると、川を船に乗って、こうやってゆったりと川下りみたいな、そういう観光あるんですよ。わあ、素敵。で、しかしながら実際に泊まって、そのうん、川をカヤックで登ったり下ったりして、マングローブをリアル近くで見たいっていうのが一つの目的だったの。マングローブといえば、なんか水のところにこうやって生えてる木そうですそうそうそうよね。そうそうなんですよ。でね、うん気づきがありましてね、うんうん。マングローブって、その淡水と海水がこう入り混じったところに生息するんです。生息っていうか植生するんです。あ、そうなんだ。そうなんですよ。でね、マングローブっていっぱいこう葉っぱが生い茂っているんですけれども、そのうん。生い茂ってる多くの葉の中で、ぽつりぽつりと黄色くなってる葉があるんですよ。へで、これえ。何だと思います？黄色くなってる葉。枯れてるんですか？そうなんです。枯れてるんですよ。枯れてる。うんで、うん。なぜこう枯れてるのかっていうと、しかしながらやっぱりマングローブは塩水が苦手、塩分苦手。あれそうなの？塩。そうなんです、そうなんです。しかしながらマングローブって塩分をろ過する機能はあるんだけれども、うん。ろ過が完璧にできないと、その多く生い茂ってる葉っぱの中で、数枚、その葉っぱが集中して塩分を吸収するっていう、そういう葉っぱがあって、犠牲の葉って呼ばれてるんです。けなげな葉っぱじゃございけなげな葉っぱ。で、その葉っぱがね、やっぱり塩分をこう吸収しすぎると、ポタッと川に落ちて、川面に落ちて、その落ちた葉をカニが餌として食べるという、自然のサイクルが回ってるんですよ。だから犠牲というよりは、何かそう、すごくこう周りに共生してるというか、で、もしかしたら、
他のこう緑色の生い茂ってる葉っぱからすると、あ、いいな、川面になんかそうやって降りられてっていうふうに羨ましがられている可能性もあるんじゃないかと。私はそんなことも想像したりしながらの、なんかいい旅行でしたよ。へえ、うん。そうか。どうなの一人旅で何泊ぐらいしてたの？今回はね、6泊7日、7泊8日かな。なんか、6泊2日か、6泊7日だね。なのか。私6は、泊7日行ってきました。京子さんがそのはい。旅行をうん。楽しみに、その前にどれほどの仕事をこなしてた。ほどの仕事をこなして、で、沖縄に行ってからも結局ワーケーションになった日もあったりとか、ね、朝食を食べる前に、じゃあこのレポートをおわしてだとか、まあ、そういうふうにして仕上げた資料で送ったら、第9回が第8回のままだったとか。なんだよね。そうなんです。もう大変なことです。うん、でもそうやって年に何回か、やうん。っぱりこの自然のうん。中に行くってことは、京子さうん。んにとってどんな意味？うん。うん。意味はね、やはり世界は広いなじゃないんだけれども、やっぱりコーチングが好きなんだなっていうのは、こうどこかしこに旅して行ったりしても、もう一つの日常なんですよね。非日常ってよく言われるけど、結果的にはもう一つの日常だと思うんですよ。そう、うん、今の日常とは違う日常に行って、なんかコーチングの感覚がまた磨かれていくというか、また感覚が広がっていくっていう、そういう感じがしますね。なんかあったなんかこう、ちょっと印象深い出会いとか気づきとかって。印象深い出会いっていうのはね、自分でいや、印象深いというか、やっぱり積極的傾聴ってあるじゃないですか。仕事モード思いっきり。思いっきり仕事モードになりますよね。で、旅に出ると、私たちって旅に出れば、旅人ってアウェイじゃん。完うん、全アウェイ。で、そうだよね。生き延びるために、何の傾聴を働かせるかっていうと、よりよく正しい情報をインプットするっていうところにアンテナが立つんですよ。ねえ。この、空港に何分で着きますかだとか、このバスは空港に行きますかだとか、向こうのバスターミナルに着いたら、次に船は何時に出るんですかとか、そういう自分が生き延びる行動を選択するための情報を入手するってあるじゃん。あるある。レストランどこにありますかとか。伊藤は特に必要伊東よね。は特に必要。だってさ、行きに何時間かかったって言ってたっけなんか、10時間かかるんです。普通に行っても、順調に行って10時間も待ち時間があるんですよ。やったら、一本逃したら、一もう、本逃したら余計今度12時間超えみたいな、なるかもね。これはじゃあ、やっぱりもうしっうん。かりアンテナを立てていかなしっかりいといけアンテナを立てていく。で、まあ、旅のですね、こう最終2泊はない。星のや竹富島に泊まったんですよ。素敵。素敵で、こうステイ型じゃないですか。うんうで、ん。ステイ型なので、だんだん自分が慣れてくる、その滞在してる空間に、いや、ずっとその言語情報ばっかり聞いてると、私の聞くアンテナは捨てれてしまうと思って、私ってこう聴覚優位が低いんですよ。うで、ん。聴覚優位を働かせながら、スタッフの話している話を聞いてみようと思ったんです。で、そしたら、ある気づきがありました。で、それまでは言語情報、つまり自分が生き延びるための情報を入手してたじゃないですか。うん。で、その情報を入手すると、すぐ頭の中で、次に自分が取るべき行動を待って、うん、確かに。脳が高速回転するんですよ。いつも以上に。いつも以上に。しかね。し、うん。この人の声のトーン、うん。まあ、話すスピード、ボリュームにアンテナを立てるってなると、そこに落ち着いて一緒にいられるっていう心持ちにはなった。から、ああ、今ここにあり続けるってこういうことなのかもなーっていうこともちょっと感じたり。私どっちかっていうとそっちの人だからさ。そうでしょリエさん思い浮かべたもん、その時。ね。だから脳が高速回転してないからいろんなドジをやらかしちゃうのよね。今ここにあり続ける。ね。ねまあ音楽ね、やってたから聴え。う覚ん。もあるのかもしれないけど、この頭、そうね、段うん。取り、頭働かせて、
先に先に準備するっていうのは、もう本当に京子さんには及ばないね、低いレベルだと思う、自分でも。うん、恐れ入ります。これを聞いてる皆さん、私がそんなにできる人だと思わないでください。リエットが持って持って話してますよ。覚えてますか？みんなコーチ仲間とさ、八丈島じゃない、屋久島だ、屋久島行ったじゃない。あの時だって誰よりも早く、あの、集合時間の前にピシッとして登場して、ね、きちんとまだ登場しましたよね。コーチもいたのにね、まあ、そういういたのに。のが、うん、得意なところとか、うん、ね、ケースとかってやっぱりみんな、うん。プロのコーチでも違うよね。プロの講師、でもこれね、ちょっと言わせてもらっていいですはいか？はいよ。ほら、これ聞いてる皆さん、そうだ、私がね、ピシッとしてるって思っちゃうでしょ。まあ、それもできますよってことなんですけど、からくりは、その屋久島でね、うん、5人で行ったんだよね。そうそうそう、コー5チ。人で行って、ね。4人は一つの一棟貸しみたいなところにあ、泊そうそうまって、そう。うで、ん。私はいろいろ事情があって、じゃあ一人で泊まらせていただきますってことで、少しテクテクと歩いた先のところに一人でポツネンと泊まってたんですよね。そう、一軒家。一軒家に泊まっていて。で、うん。明日何時にみんな集合するのって私が聞く。で、うん。誰かが、例えば午前9時にはここを出ようって言ったとする。うん。その後も一人ですから、午前9時にはみんなのところに行かないと迷惑かけちゃうと思って、で、午前9時に行くと、のんびりお化粧してる人いあ、そる。うそうのんびりお茶飲んでる人いる。で、私は、待たせてもらいますって言って、一人きちんとした格好をして、座布団の上に座って待つという、そういうのがね、去年の楽しい屋久島でした。そうね、やっぱり一人だからって緊張感もね、そうだようね。みんなに迷惑かけちゃいけないなっていうふうに思って、きちんと言ったら、ね、お化粧をしてるっていうのは笑いました。みんなで、京子さん早いとか言っちゃって、ちゃんいや、と時間早いじゃなくて。楽しかったわね。楽しかったね、屋久島ね。またみんなで行きたいね、どっか。やっぱりコーチとの旅っていうの、一人旅もいいけど、コーチ仲うん。間との旅っていうのもすっごく勉強になった、いや、私。いいですよ、いいですよ。うん、すごくいいですよ。面白かったよね。うん、なんかやっぱり、なんだろうね、深い話ができるなって、あ特にー、自然の中でね。うん、ごめん、私ばっかり喋っちゃったんだけどさ、これってこう、二人でわちゃわちゃおしゃべりするってことだったじゃん。そういやいやいや、私が聞きたかったし、なんかみんなにも聞いてうん、ほしいなっていう思いもあったのよ。だから、十分話しまうん、したよ。リね。エさんの最近のなんかここでお話ししたいことは何なのよ。私のうん、話もあるけれどもさ、うん。じゃあちょっと間にムッシュ入れませんか、ムッシュ。ムッシュね。そろそろムッ今日もシュ。実は聞いてましたよね。はい、聞いてましたよ。わあ、出た。出いいですね、た。屋久島。ああ、いいでしょう。ムッシュは行ったことあります屋久島？ないんですよ。西表山猫見たことある？ないんですよ。私と一緒だ。今、口がね、角口になったのが見えた。ないんですよ。ないですよ。ねえ、さてさて、今日もさ、なんかムッシュのね、仲間からの何かね、聞いてほしいよとか、なんかありましたら私たちこうやって何でも聞きますよっていうスタンバイしてるんだけど、最近のなんか噂話でも何でも。あるの？なんかあるの？はい、ありますよ。ね、なんだろまあ、情報う。うん、っていうことなんだけど、うん、PCC でね、コーチングうん。をしてるんだけれども、なんかこう、お二人みたいに MCC になると、どんないいことがあるんですかっていう、うん。うん、お話をよく聞きます。お二人のお考えを教えてください。それで、何このどっかの中だね。学生の夏はい、休みの宿題の時の質問の仕方みたいな。はい、で、それはあれ、PCC であるムッシュもその辺知りたいななんて思ったりもする。そうですね。うん。そうだよね。なんかありますか？ MCC になってよかったなって。うん、まあ、いろうん。いろある。そうね、いろいろあると思うよ。で、私の場合は本当に自己満足。うん。うん。私の場合は。もうちょっとなんか喋ってよ、せっかくだもん。そうなの？うん。うん。なんかコーチングを学び始めた時から、うん。そう、いつかは憧れる MCC っていう、なんかあそこのステージ、あの世界に行ったらこうどんな風にコーチングが変わったり、どんな風に物のの見方が変わるんだろうって憧れが多分、よくこうどれぐらい稼げますかだとか、なんかそういうことも聞くんですが、確かにそういうことも語れるといいなとも思うわけです。
でね、比較して考えるならば、お医者さんになりたいっていう人が、お医者さんになれたらどれぐらい稼げますかっていうふうに質問されたらどう答えるんだろうって思った時に、なんかそれと似てるなとも思ったんです。だから、なんか自分がコーチとして、よりなんかこう、コーチングを極める方向に向かえてる自分であったら、すごく楽しいな、嬉しいなっていう、なんか私にはそれだな。リエさんは？私うん。の MCC 寮でもお話ししてたんだけど、私もうコーチングと出会っても恋しちゃったじゃないですか、もう。はい。すごい、こうやって人とコミュニケーションをとってね、この本質を語り合ったりとかね、すっごい世界があるんだな。あとは、素晴らしい、この、海外のコーチのね、セッションを見せていただいて、たった一つの質問で、こんなに考えが変わるっていうのも目撃してすごいなっていうのを最初の段階で見て、私誰にも言ったことないんですよ。ないけど、ないけど、私 MCC になりたいって思って実は、実は誰にも言ったことがないってどういう意味？内緒にしてたんですよ。もうそんななんかだってなれるわけないと思ってたし、ありたいって、あとでもなれると思ってたかも。すごい涼しいんですけど、でもね、やっぱり憧れっていうか、近づきたいっていう思いはね、もう溢れるような思いがあの時ありましたね。ー、たった一つの質問で、あれだけこう変わるっていうね、そのこう驚きと、なんか自分もこうなりたい、いや、なれるっていう、なんかそこがもう瞬時に起きたことがすごくありありと私にも感じられそよなんかもう知りたいっていうのかな。魔法使い見てるみたいだったですね。うう。うん。ん。だからもう魔法使いコーチになりたいっていう、どうやったらああなるのっていうのを本当に知りたくてずっと来た。だから MCC になったらね、やっぱり違うんですよね。なんか PCC の時に、もうかなりの自己満足がありましたし、もうこれでいいなと思ったけど、その先、私は本当に長かったです。10年ぐらいかけて。いや今こそ受けようと思って。うん。で、取り組んで、そしてレベル3でね、うん。一緒にね、クラスで、MCC の世界をみんなでこう、紐解いていくとね、ああ、やっぱり違うなって。うん。私が目指していうん。た、うん。チョモランマの結構上のとこに、まだまだ上はありますけれどもね、はい。はい。なんうん。か、うん。富士山のてっぺんからチョモランマのとうん。ころまで来たなっていう、なんかあうん。りますよ、涼しいけど、なんかそう思ったりもしてる。うーん。私もリエさんもね、MCC になってどんないいことがありますかっていう、なんかこう、同じこう水脈上にあるというか、似通ったものをなんか私は感じるのですが、ここでリエさん、ムッシュに返してみましょうか。はい。うん。ムッシあ、ュどうですか？はい。憧れを捨てないでずっと持ち続けたいなと思いながら聞いてました。聞いてました。やはりこう、コーチングってね、ボランティアではないと思うんですよ。もしも稼げるようになりますかっていうこう質問のある場合にどう答えるかなって考えることもあるのです。で、あります。そういうと憧れだけじゃないですよね。もちろん私たちもうん。生活をきちんと成り立ってこそのコーチですから、こう自分がやはりこういただきたいフィーあうん。ると思うんです。うん。それをこう自信を持って言えるようなるっていうのは、やはりこう自分へのこう技術、プレゼンスへの自信に比例したものになろうなうん。と思いますので、そうん。こには間接的にやはりお金を稼げるようになりますかっていうところにはつながるんだろうなとは思っています。確かに。稼げるかどうかっていうのは、もう、コーチのその ACC、PCC、MCC に関係ないと思いますね。ACC だろうが、まだ資格持ってなくたって、私だけよっぽど稼いでるコーチはいっぱいいますから、そうん。の気になれば、もうそれはもういつだっていけるんだろうな、とうん。思います。うん。そういう情熱があればね。うん。私の場合はそこまでのその情熱はないけれども、でもふさわしいコーチでありたいなって、そのうん。緊張感はうん。常になんか背中にピタッ、なんかうん。し、うん。だからなんか、うん。本当に恥ずかしくないように生きていきたいし、うん。見られてるっていうのかな、なんかなんですかね、うん。そういう緊張感とプライドっていうのはあるかなっうん。て気がするよ。
緊張感とプライド。どうですか、緊張感とプライドって言ってみて。えへえへへとは。いや、本当にね、それはあります。だからこれをずっとキープしていきたいし、さらに磨いていきたいし、うん、やっぱりそういうコーチ仲間を増うん、やしたいよね。うん、そうだね。そういうコーチ仲間がおのずとなんかこう増えているなっていう実感はとてもあります。あありますね。りますね。うん。だってやっぱり、本当に素晴らしいコーチとこう出会う機会も増えていて、もう学ぶこといっぱいあるしね。それぞれの、うん、MCC だけうん、とは限らないですけどね、うん、うん、コーチの個性が生かされていうん、て、うん、あり方とか、勉強になること、本当いっぱうん、いありますもんね。うん。おっしゃる通り。うん、なんか MCC になると2500時間以上になると MCC の試験が受けられるってなり、私は今5500時間ですと。で、リエさんは私7000、もうすぐ8000ぐらいになるよ。1000ぐらいですよね。うんうんそれだけこう人の話をうん真剣に聞き続けると、もっともっと人の話を聞いていても楽しいというか面白いというか、いや、本当人の人生からうんなんでしょうね。もうこう愛してやまないその人の物語っていう、だからだんだんなんかこう自分がその仕事をしていることに穏やかさと幸せを感じるようになってくるっていうのが MCC 以上うんうんがなんかこう待っている世界でもあるのかなっていうこともリエさんの今話を聞きながら思った次第。ゆとりが出てくるかもしれないね。そういったう意味でん、ね。リエさんあっという間に6時20分だ。そうだ、本当だ。ねえ、今日はじゃあ、京子さんのさ、西表島の素敵なお話聞かせてもらったから、来月はいつだっけ？ 8 月の、2日金曜日。ね。またライブするから、その時はなんか私もちょっと面白いお話を用意しとくわ。面白い話聞きたいわ。聞きたい準備しとくから、皆さんも楽しみにしててくださいね。楽しみにしていてくださいね。うんムッシュ、今日はありがとうございました。また来月も来てくださいあ、ね。はい、ありがとうございました。はい。はい。ではどうもありがとうございました。またね、来来月ね、良い夜をお過ごし月。ください。